僕もこんなバイクが欲しいな。そうか。僕は輪島ライタ、小学6年生。僕のパパは若い頃からバイクに乗っているんだって。ライタが大きくなって免許を取ったらこのバイクを譲ろう。本当？ああ、約束する。やった、楽しみだな。僕はこの日の約束を一日たりとも忘れたことはない。5年後。よし、これで父さんのバイクに乗れるんだ。僕は17歳になりバイクの免許を取った。そして約束通り父さんのバイクをもらったんだ。よし、ヘルメットをかぶってと。いよいよだ。ずっと憧れていたバイクだ。またがっただけで気持ちが高ぶる。そしてこれが父さんが見ていた景色か。僕はバイクを走らせた。その乗り心地は想像していたよりもずっと気持ちが良かった。ね、バイクの免許取ったのかよ。そうなんだ、ずっとバイクに乗るのが夢でね。へえ、そんで肝心のバイクは買ったのか。彼は同じクラスの神谷蓮太郎くん。僕はバイクの免許を取れたことが嬉しくて蓮太郎くんに自慢したんだ。バイクは父さんが乗っていたバイクを譲ってもらったんだ。小学校の時に父さんとした約束でね。じゃあその約束が叶ったってわけなんだな。うん、その時もーらい。僕の焼きそばパンを取ったのは同じクラスの神道翔介くんだ。おい、それはライトの焼きそばパンだろ。いいんだよ、お前のもんは俺のものだよな。うん。ねえ、翔介くんは昔からの腐れ縁だ。やっぱり焼きそばパンはうめえな。おいおい、どういうことだ。なんで怒らねえんだよライター。いいんだ蓮太郎くん。いいって、なんでだよ。そういう約束だから。は？約束？そう、僕と翔介くんの間にはある約束があるんだ。あれは小学校の頃に遡る。洗脳しようぜライター。んで、勝った方が相手の言うことを一つ何でも聞くのはどうだ。まあいいけど。小学校6年生の時、僕たちは相撲で勝負をした。やった、俺の勝ちだ。そしてその勝負に勝った翔介くんが僕に言ったのは、ライダのものは一生俺のものね。一生？とんでもない内容だった。この時の僕はどうせ数日で忘れるんだろうなと思っていたんだけど、翔介くんは忘れることなく今に至るというわけなんだよ。あの時勝ってよかったぜ。5年も経つならもういいじゃねえか。だから翔介くんは高校生になった今でも僕のものは自分のものという認識で生きている。はあ、お腹すいた。あの約束いつになったら終わるんだろう。その放課後結局何も食べなかった僕はお腹を空かせながら下校していた。だけど、あったあった、ただいま。待たせてごめんね。このバイクさえあれば僕はたちまち元気いっぱいだ。ちなみに高速違反だからこうして隠している。今日は遠回りして帰ろうかな。バイクにまたがった僕の頭からはもうすでにお昼の出来事は消えていた。だけどこの時、お前のもんは俺のものだよな。僕のバイクに魔の手が迫っていたことに僕は気づいていなかった。数日後、ここにもない。どうしたんだライター。僕のバイクの鍵がないんだ。なくしちゃったみたいで。マジかよ。僕は浮かずにもバイクの鍵をなくしてしまったんだ。俺も探すぜ。ありがとう蓮太郎くん。本当にどこ行ったんだろう。その時、なあ、これライターのバイクの鍵じゃないか。そうだよ、探してたんだ。翔介くんが僕のバイクの鍵を見つけてきてくれたんだ。ゲータ箱のところに落ちてたぜ。ありがとう翔介くん。お前にもいいとこあんだな。まあね。無事僕の手元に鍵が戻ってきて一件落着したと思っていたんだけど、翌朝、翔介くん、よう、何をやってるの。なぜか僕のバイクに翔介くんがまたがっていたんだ。しかもエンジンかかってる。どうして。昨日鍵拾ってやっただろ。その時俺用の合鍵作ったんだ。そんな。この時僕は察した。
翔介くんは鍵を拾ったんじゃなく盗んだのだと。ダメだよ、このバイクは父さんから受け継いだ大切なバイクなんだ。だから人には貸せないよ。んなもん知らねえよ。だってお前のもんは俺のものだもんな。それはこれはいつものことだけど、バイクにまで手を出すとはさすがに思っていなかった。じゃあね。待ってよ。最悪だ。そして翔介くんはそのまま僕のバイクに乗って行ってしまったんだ。僕のバイクはどこに置いたんだよ。夕方には家に返しに行くから安心しろよ。学校で翔介くんに聞いてもバイクの場所は教えてくれなかった。バイクに何かあったらどうしよう。そしてほらよ、こんな夜遅く作った合鍵も返してよ。やだよ、どうして返さなきゃなんねんだよ。結局バイクが帰ってきたのはその日の夜のことだった。それからというもの、翔介くんに僕のバイクを乗り回される日々が続き。あ、もうない。ちょっと遠出してくるぜ。いい加減にしてよ。休みの日まで勝手に乗り回されてしまった。このまま野放しにしちゃおけない。これなら合鍵を持ってても乗れないよね。だから僕は特別頑丈な鍵を買ってきて、それをタイヤに取り付けることにした。バイクのエンジン音だ。でも今日は大丈夫なはずだよね。翌日僕はバイクのエンジン音で目を覚ました。今日こそはバイクを守れたと思ったんだけど。小細工しても無駄だぜ。じゃあね。どうして？翔介くんは何事もなかったかのようにバイクに乗って行ってしまった。ひどい。ここまでして乗っていくなんて。鍵はノコギリで壊されてしまったようだ。この時、許せない、僕の中で何かが切れる音がした。この日僕は学校でずっとどうやったらバイクを取り返せるか考えていた。あの野郎、どうしたんだよ。イライラして泣いたらしくねえな。僕らしいって何も言わないでおとなしくしてるってことなの？いや、ライタのやつおっかねえ。翌朝、もうこれしかない。僕はいつもより早起きしてバイクの前に立っていた。ある作戦を決行するために。後悔するがいいさ。そんなに乗りたいなら一生乗ってられるようにしてやるよ。その作戦とは、接着剤で翔介くんをバイクにくっつけること。押してダメなら引いてみろってことさ。ほら、邪魔なんだよ。朝いつものようにバイクに乗りに来るとライタがすでにバイクの前に立っていた。どうせ早起きしたら先越されないとでも思ったんだろ。お前の考えそうなことなんてお見通しなんだよ。もう乗らないでよ、大切にしてるバイクなんだよ。嫌だね。じゃ今日も乗り回しますか。なんだこの音は。その時俺がバイクにまたがると何やら妙な音がしたんだ。まいいか。だが俺は特に気にすることなくバイクを発進した。僕はちゃんと言ったからね。さてと、今日はこの辺に止めますか。数十分後、学校の付近に到着し、俺はバイクから降りようとしたんだが、何？シートからケツが取れねえ。この時俺は初めて尻に違和感を覚えた。バイクのシートに尻ががっちりくっついちまってたんだ。まさかライタの仕業か。そう、きっとあいつは俺が来る前にシートに細工をしていたんだ。くそ、取れねえ。俺は必死に尻を剥がそうとしたが、尻の皮膚までがっちりくっついていて剥がすことはできなかった。誰かいるのか。その時学校の先生が俺の声に反応してやってきて、やべ、ここでバレるわけには。とりあえず俺は逃げるためにそのままバイクを走らせた。ちくしょう、こうなったらもうライタのせいだ。あ、今日はご機嫌じゃねえか、ライタ。今日はいいことがあってね。僕は作戦がうまくいき、ご機嫌で投稿した。よくわからねえが、よかったな。うん、ありがとう。そや、翔介の姿がねえな。そして放課後家に帰ると、ね、やっと帰ってきやがった。ただいま、翔介くん。家の前にはバイクにまたがったままの翔介くんがいたんだ。てめえ、ふざけたことしやがって。僕の大切なバイクを乗り回す翔介くんが悪いんじゃないか。たくさん乗れて楽しかっただろう。
お前、翔介くんは顔を真っ赤にして怒っている。お前、そこを動くなよ。え、僕は反省してほしかっただけなんだけど、思ったより翔介くんは怒っているみたいで。ライダー、やばい。翔介くんは鬼の形相で僕めがけてバイクを走らせてきたんだ。うわ、動くなっつっただろ。無茶言わないでよ。走ってバイクから逃げられるはずもなく、すぐに追いつかれそうになったんだけど、その時、そこのバイク止まりなさい。何、警察だと？やってきたのはパトカーだった。どうして警察が？僕が呼んだんだよ。だって翔介くん免許持ってないよね。それは。そう、僕は翔介くんにとどめを刺すためにあらかじめ警察を呼んでいたんだ。免許がないってのは本当かね？いや、免許証はシートの下に入ってるんですけどね。今バイクから降りられなくて見せられないんすよ。うん、ああ、それならこれで取ってあげるよ。それなら証明できるでしょ。え、そして僕が取り出したのは剥がし液だ。そんなもの持ってんならもっと早く出せよ。うん、やはり免許は所持していないみたいだね。一緒に来てくれるか？くしゅ。こうして言い逃れのできなくなった翔介くんは警察に連れて行かれたのだった。ふう、ようやく静かになったな。バイクが無事でよかった。父さん、それから僕がバイクのシートを外して取り出したのはパパとの写真だ。これからも大事に乗るからね。一緒に乗っている気分になれるから常にシートの下に入れているんだ。だから天国から見守っていて、パパ。俺は生きているんだがな。冗談だよパパ、おかえり。ま、パパは天国じゃなくて単身赴任で遠くに住んでいるだけなんだけどね。パパの新しいバイクもかっこいいね。そうだろう。ちなみにこれがパパの新しいバイクだ。僕にバイクを譲るのと同時に買う計画をしていたみたい。いずれはこいつもお前が受け継いでくれ。うん、もちろんだよ。それから翔介くんは退学になり、もう二度と会うことはなかったのだった。今日も見てくれてありがとう。じゃんけんぽん。